Check, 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 check. Toto? I have a feeling we're not in Kansas anymore. We must be over the rainbow, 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 rainbow.
はい、ということですね。こういうこと。次がそんな優しい曲なんで、ですね、ちょっと今レインボーの曲をやったんですけど、レインボーのスポットライトキッド皆さんちょっと知ってると思うんですけど、次もですねレインボーの曲ですね、このマジックという曲を皆さん知ってます？マジック。同じアルバムのね4曲目に入ってる曲なんですけど、これがねマジシャンがこうあだこうだっていうマジシャンについて歌ってる曲なんで、ちょっと、ね、今日はブラックユーモアこれ最後です。この曲やるの最後なんです。今日来てくれた皆さんすごいお得ですよ。今日はこのマジックのブラックユーモアのマジックを最後に聴けるというのはですね、まあ言い返せばもう今後一切やらないっていうやりたくないっていうそういうことじゃないんですけどちょっとねマジックちょっと聴いてみてください。
リチオから始まるリチオなんか言いたそうですけど大丈夫ですか言った方がいいんじゃん。言っちゃうじゃあ私から年末にギタリッチ理事長大きい首拍子になりました。以上です。いやディープパープルそしてレインボーでもおなじみのこの曲ミストリーレッド
ミス・スウェーデンです、ここで次回のライブ告知ですね、ちょっと先なんですけれども4月30日に目黒の鹿鳴館でやることになりまして、皆さん鹿鳴館というか大体知ってると思います。見に来てね。
この浅草の、ゴールドサウンドさんにこう出演してくださいということで出させていただきますけど、ちょっと久々に私ですね、浅草に何年ぶりかな、結構前に浅草来た時に面白いことがありまして、雷門ですね、こう通るじゃないですか。通ってちょっとこう歩いていくと、なんかこうチャリンチャリンチャリンと音がするんですよ。なんかね、で何かなっておばあさんがですね、なんと50円玉を鳩に向かってこう投げてるんですよ。投げてるんです、こうやってマイクで。おかしいでしょ。でおばあさんに聞いたら「何やってんのおばあさん」って言ったら「何言ってんだよ」って、あそこに鳩の餌50円って書いてあるじゃない。それ取っといたまんまの方が良かったんだよね。鳩の餌50円って張り紙に買ってって、鳩の餌50円。分かったから分かってる。じわじわ来るようにそんな何回も言わんでええからよ。ですね。次行きましょうか。ほらしらけた、どうすんねんお前この始末は。ほらな、後からじわーっと来たでしょ。じわーっとこれ僕がバンドを始めた時にですね、本当初めてバンドを始めてライブで言ったネタなんですよ。その時もですね、もうもう10年以上前なんですけど、思いっきり滑りまして、滑ったんじゃねえかよ、今日受けるかなと思ったら何のね、こんな感じです。何の上達もしてないということで、さあ開き直って今度はディープパープルの無責任やないいですか、ディープパープルのこの曲、おなじみスペーストラッキング。「
いいですか。で、もうこれで最後なんですよ。皆さん、最後盛り上がってみましょうか。いいですか。ちょっとなんかあと1曲我慢しようか。 Are you ready? Hey? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ready? Are you ready? そして最後はこの曲ディープアップルでソーンブリング
Over the rainbow, way out. There's a in a lullaby sound. Dreams that I dare to dream really do come true. Someday I'll shut closed and wake up with the clouds behind me.